バーニングナックラーベイルさん最速記録更新早すぎるだろ。どう考えても何を考えて実装してるんですか、あなたたちはカードを。どうも、皆さん、外役老外実況者の龍です。本日なんですが、2020年の12月の26日土曜日、バーニングナックラーベイルさんのですね、リミット入りが急にまたね発表になりました。リミット3、1月の5日から適用されますよというリミットで、デュエルを停滞させやすいカードだったため、デュエルのテンポを維持する目的で制限しますと、こういうね、まあ文言なんですけれども、1個出してください。分かんなかったかな、このモンスター、その初めからこの効果がやばいっていうこと分かんなかったかな。いやー、これきついな、これ。もうね、これ無能、僕らは無能ですって言ってるんですよ。つまり。簡単に言うとね、これちなみに実装になったのが12月の10日なんですね。このベイルさんが、実装になったパックが。で、現状今26日で1月5日に施行されるんで、リミット入りまでまあ26日と。26日間です。リミット入りまで。こんなことがありえますか？発売されて26日後に規制になってるんですよ。ありえます？カイトロイドは一応、まあ、課金カードじゃなかったんで、一応配られたカードなんで無料 でしたけど、まあ、これは少なくとも、まあ、お金をかけて、向きに行ってる人もいるわけですよ。基本的にはそのカードを26日後にリミット入りにぶち込むって、俺やっぱ頭おかしいと思うわ。いい加減にしてっていうことですよね。これ皆さんはどう思いますか？もうてか補填しろとか、もうまあなんかなんだろうな、もう言うのバカらしくなってきたな。もうバカらしくなってきたわ、完全に。まあこれは本当に全面的に運営が悪いっていう、まあ話でいいと思うんですよね、私は。分かんなかったかな。まあこれはリミット3に入ることによって、今現状猛威を振るっている召喚獣アレイスターとプルガトリオ大先生と、召喚魔術とのまあ併用をできなくさせますよっていうことだと思うんですけども、基本的にね、一応月光とかはまだ、まあ、使えなくはないかなっていう感じはしますけど、このモンスター入れてても、まあ、召喚獣ギミックとは併用かなり難しくなるよっていうことですね。これ逆にですね、評価することもできるんですよね、実は。ベイルさん、26日間というかなりの短期間で、まあ、リミット入りしてるんですけれども、これ要するに僕たちは無能でしたって言ってるんですよ、簡単に言うと。はい。もう全く理解。これね、規制文ちょっと書き換えますね。デュエルを停滞させやすいカードとかじゃなくて、本当にすいません、僕たちがバカでした、ごめんなさい、規制しますですね。あれ文章書き換えるとすれば、はい。というわけで、皆さんもね、これのためにパックを向いた方、本当に申し訳ない、私から謝罪します。本当に申し訳ございませんでした。まあ、一応ね、僕の動画でもいつもこれリミット入りするから早く使った方がいいよっていう歓喜はしていたんですが、まあ、こんなに早いとはね思いませんでしたが、まあ、本当に申し訳ございませんでした。で、ですね、まあ、これに、まあ、リミットはもう言うことないですわ、まあ、当然の結果ではある、ぶっちゃけ。でスキルの変更もきましてですね、1月の16日にスキル変更されますよということで、スキル変更は、説明文変更日は25日だけど、一応16日からスキル変更されますよと。スキル変更は全部で4つありまして、タイムパッセージ、そしてエマージェンシーコール、勝利の方程式が全て揃った最強の自爆心っていうね、この4つが、スキル変更になりますよと。でタイムパッセージに関しては、固有スキルを使いやすくするため強化、エマージェンシーコールも強化で、勝利の方程式が全て揃ったも、一応強化で、最後の自爆心だけ、弱体化みたいな感じになってます。でどういう風に変わるかっていうと、タイムパッセージは、ね、今までね、タイムパッセージってデュエル中に2回しか使えなかったんですよ、スキルが。なんですけども、今回は、デュエル中に何度でも使用することができる、一旦に一度だけども、何回でも使えるようになりましたということで、まあ、フォーチュネティギミック自体はね、強化になってないんですが、スキルで強化されたんで、まあ、一応エバリーが何回でも出せるみたいな、まあ、ことにはなるかなって感じですね。それからまあ打点アップするっていうのもお気軽、お手軽にできるようになったっていう感じですね。まあ、強くなりました。はい。で、エマージェンシーコール。これもね、発動条件が少し、緩くなりまして、もともとは、エマージェンシーコール、自分のライフとか2000以下になった後に、なんか自分の手札のエレメンタルヒーローを見せて、モンスター、そのモンスターと同じ種族属性っていう縛りがね、
ある、カード名が異なるエレメンタルヒーローを、サーチするよっていうスキルだったんですが、この新しいスキルになると、5ターン目以降か自分のライフポイントが2000以下だから、まあちょっと条件が追加されて、まあ、少し緩和されたっていうことですね。で、自分の手札のエレメンタルヒーローを見せると、そのモンスターとカード名が異なる、だけでいいエレメンタルヒーローをサーチできる。だから、種族属性が異なってもいいし、例えば、まあ、ブレイズマン見せてエアーマン持ってきたりとか、エアーマン見せてなんかそのソリッドを持ってきたりとかができるんで、まあ、エアーソリッドとかも簡単にできるようになるし、ソリッドブレイズとかもできるようになるんで、まあ、そこそこ強くはなりますよね、これね。はい。で、お次、勝利の方程式が全て揃った。こちらなんですけども、もともとテキストは、自分のフィールド上に同じレベルのモンスターが2体存在するときだったんですよ。2体、じゃなきゃいけない。だから3体いちゃダメなんですよ。なんですけども、それが3体いてもいいことになりました。自分のフィールド上に同じレベルのモンスターが2体以上存在するときに使用できるよっていうスキルになったんで、まあ、ちょっとだけ、強化って感じですね。で、最強の自爆心についてなんですけども、これ別になんかこんな弱体化する必要あったかな。なんかこれはやりすぎなんじゃねえかなと思うんですけども、一応そのバーンカードがめっちゃなんか増えるからっていう理由で、5ターン目以降にっていう、文言が追加されました。5ターン目以降、これ効果ダメージを与えるカードが徐々に増えており、今後も多く実装予定のため下方修正しますということで、これ結構大変だぜこれ揃えんの。自爆神ウィラコチャラスカっていうね、最強の自爆神モンスター、うん、打点がめちゃくちゃ低いね。なんかすげえ大変なんですよあれ揃えるので、こいつを出してドローフェーズ迎えるってすごい難しいんですけど、そこまでこれを弱体化させる必要あったのかって言われると俺はないと思うんだけどね、個人的には。これはちょっとやりすぎなんじゃねって俺は思ってるけど、うん、使ってる人見たことねえじゃんそもそも論、使ってる人いた？これいなかったよね。俺自身の動画でしか見たことないよ。俺の動画でしか見たことない、このスキル使ってる人。なんかね、バーンダメージにね恐れすぎなんだよね、毎回。なんかダメージ半減一律みたいなのもそうだし、もうちょっと寛容にね、もうダメだったら規制するくらいでいいと思うんだけどな、まあ、ダメだったら規制するのとさっきのリミットはちょっと話違うんであれですけど、はい。というわけで今回の、リミット速報は以上になります。いや本当にね、これマジで反省してください。これに関しては反省するし、僕からも謝ります。本当に皆さん申し訳ございませんでした。なんで俺が謝ってるんですかね、ちょっとわかんないんですけども、まあ、とりあえずですね、これのために課金した方、ぜひデュエルリンクスを嫌いにならないでください。私のことは嫌いになってもデュエルリンクスのことは嫌いにならないでください。お願いします。私からの最後のお願いです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。